しつこやっていきます。はい。いやー、VTuber、カホのね、デビューも決まったんすね。やっぱりカホでした。だろうなとは思ってましたけど、マリエカだっていう可能性もね、ちょっとね、あったんですけど、カホですね。カレンの横にね、カホっていうのは安心感があっていい。はい。昔のね、ラジオがね、あの二人だったんでね。さてさて、今日は、洋服を行く約束をしていたようです。そうだっけ？あんま覚えてないぞ。あれ大丈夫かこれセーブしてるかおい。それにしても、お揃いのお洋服だって、なんか言ってたな、お揃いのお洋服。お兄ちゃんがなんか、ピンクのワンピースを着せられたらどうしようかなみたいな話ですね。はいはい。いやー。お兄ちゃん、カレンルおはようございます。おはようございます。おはようございます。ちょっとね、時間見つけて進めていかないと、もう、カホまでね、出てきちゃったんで、カホもね、カレンクリアしたら、カホルートもやっていきたいと思いますよ。はい。わざわざ迎えに来てくれてありがとうね。カレンこそ、急にお買い物に付き合ってもらっちゃって、ごめんなさい。いえいえ。なんだろうね、でも、お揃いの服って。ありがとう、あんまり T シャツとかさ、着そうなタイプじゃないじゃん。お兄ちゃん、夏なんてもう多分 T シャツぐらいしか着ないぜ。今日はお洋服買いに行くんだよね。どっか行きたい道あるの？これって決めてはいないんだけど、ベティーズね。に行ってみようかなって。ベティーズしか買い物するとこねえかんな、ここらへん。わかった、じゃあベティーズ行ってみよう。お兄ちゃん。はい。おみちゃん、イェーゴーゴー。ベティーズ着いたね。はい。どんな服が欲しいんだい？メールにも書いたんだけど、お兄ちゃんとお揃いの洋服が欲しいの。メールにも書いてたけど、それがわかんねえんだよ。どういうことなんだよ、お兄ちゃんとお揃いの服って。どうしてお揃いの服なの？それは、カレンのね、好きそうな服絶対お兄ちゃん着ねえと思うんだよな。僕このひらついたやつ、フリルついたやつ着るの。フリルをもうさ、ひらとか言ってる時点でも誰なんだよ、お兄ちゃんは。何どうしたの？ねえお兄ちゃん、向こうから来る2人なんですけど、どう思いますか？誰？向こうから来る2人ってカップルのことかい？すごくお似合いだと思いません？ほう。そうだね、2人とも爽やかな感じで一緒にスポーツとかやってそうだね。それもそうなんですけど。なんだ、ペアルックってことか？おい。2人が着てるお洋服のことなんですけど。はい。そういうことでしたね。はい、それの T シャツ買っていきましょう、じゃあ。なんか、ああいう雰囲気って素敵だなって思っちゃって。カレン T シャツ着る？いや、イメージないんだけどな、なかなかカレンが T シャツ着てるって見たことない気がするんだよな。カレン、ああいうのに憧れてるんだね。前に、街で同じような人を見かけて、一緒に行った海水浴のホテルでも、お揃いのお洋服を着たカップルを見たの。なるほど。それで今日お買い物ってわけだ。あの2人もきっと普段から仲がいいんだと思うの。海行ってじゃあペアルックしてっつって速攻誘ってきたわけか。でもお揃いのお洋服を着て歩いているともっと仲がいい感じに見えちゃうでしょ？まあ若干恥ずかしいけどね。ちょっとね、バカップル感出ちゃう可能性もあるからね。ちょっとしたことなのかもしれないけど、ああいうことがもっともっと2人の仲を良くしちゃうんじゃないかなって。なるほどね。いやでもシンプルな格好してるとさ、今日お前らペアルックじゃんみたいなたまたまみたいなのってありますよね。
ああいう感じでだったら全然いいんですけど、なんかもうラブとか書いたやっべえ T シャツ2人で着るっつったらね、だからなかなか勇気いカレンもります。お兄ちゃんとお揃いのお洋服を着たかったの。はいはい。あ、じゃあお洋服っていうか T シャツなんかカレン、お兄ちゃんとお揃いの格好で街を歩いてみたいな。なんならカレンがこの僕の服着ます。これと同じやつ着ますか。てかお兄ちゃん T シャツ欲しいわ。考えてみたらお兄ちゃん T シャツぐらい着たいわ。なんか最近ちょっと胸出してるの恥ずかしいんだよ。同じ柄の同じデザインのお洋服で。うん、はいはいはい。お兄ちゃんはどう思いますか？あ、もう思ってること今ずっと喋っとったわ。あ、いいと思うよ。ああ、もちろんカレンとお揃いの服を着るよ。近づいてきちゃって。ほんとほんと。カレンとお揃いの格好をして一緒に街を散歩できるといいね。お兄ちあのカップルに負けないぐらい僕たちの仲がいいところを見せちゃおうよ。いや、ゃん、ありがとうお兄ち兄弟でカップルに張り合うかな。ゃん。カレン、ずっと夢だったの。うん。お兄ちゃんがカレンとお揃いのお洋服を着て横を歩いてくれることが。おお。いや、本当に T シャツかなこれ。ちょっと怖くなってきたんだけど。お兄ちゃんワンピース着さされるのかな。一緒の柄で一緒のデザイン。まるで最初からそのためだけにセットで作られたような素敵なお洋服。はい。同じものなのに別々に着てちゃダメなの。仲のいい2人が一緒に着て一緒に歩いて初めて意味を持つの。それを着て歩いているとみんなが思わず振り返っちゃうんですよ。まあ、確かに振り返ったりはしちゃいますよね、そういうの。おい、マジかよって感じでね。すごく仲のいい2人なんだなって微笑んでくれて。そっかー、そう捉えるか。恥ずかしいそうだよね。そうじゃなきゃね、誘いに来ねえわな。一緒に買いに行こうってなるのかな。まあいいでしょう。よし、じゃあ一緒に探そうよ。カレンと僕に一番似合うお揃いの洋服だ。ありがとうお兄ちゃん。いえいえ。もう夏だし T シャツにしよう。T シャツにしような。お揃いの T シャツってかわいいな。あ、よかった。T シャツになるわ。よかった。ちょうどそこの水台に T シャツが並んでるから見てみようよ。どんなのしようかな。爽やかで可愛い感じのがいいかな。でもカレン T シャツ本当に見たことないぞ。僕一度も多分。でもお兄ちゃんが気に入るデザインじゃなきゃカレンも嫌なの。あ、マジで僕が好きなデザインはカレンが好きなデザインだよと。どういうこと？お兄ちああ、おお、そうか。お兄ちゃんはカレンと趣味が合うんですね。はい。ゃん、こっちにも可愛いのがありますよ。胸にハートマークのプリント。さっきだからさ、そういうのはさすがに恥ずかしいよねって話をしたじゃん、お兄ちゃん。お兄ちゃん。カレン、こういうシンプルなのも好き。それにハートマークって大好きなの。お兄ちゃん、胸にでっかいハートマーク入った T シャツ着されんの。まあいいや、お兄ちゃん、ほら、友達もいないし、バカにされることもないよ、どうせ。バカにしてくるやつもいねえよ。いつもたくさんあげたくなっちゃうんだもん。お兄ちゃんにも。はいはい。じゃあ僕もありがとう、カレン。お兄ちゃん大好ああ、もう、いやー、こいつらペアルック似合うわ。ペアルック似合いますわ、この二人は。あ、遠藤さん、こんばんは。今ね、ちょっとね、妹とペアルック買いに来ました。胸にでっかいハートの入った T シャツを買いに来ましき。たよ。こんなにたくさんあるとカレン選ぶのに困っちゃお兄ちゃんが選んだるわ、じゃあもう。胸に V 入れよう、V の入った T シャツにしようぜ。うな。ほんとお兄ちカレンが欲しがっているんだもの。おう。ゃん。お兄ちゃん大好き。
ひらがなの大好き可愛いんだよな。もうお兄ちゃん何でも買ってあげるよ、もう。お兄ちゃん、今日は本当にありがとう。カレン、すっごく嬉しいです。はいはい。いえいえ、気に入ってくれたかい？もちろん。すごく可愛くて、とても気に入っちゃった。おそれの T シャツで街を散歩しようね。あれ、T シャツ新品とかあるのかな？出てくるのかな？ちょっとカレンが T シャツ姿って気になりますよね。今すぐに着れなくて残念。せっかく街を一緒に歩いているのに。あ、そうか。カレン今日ワンピースだから、これ着て帰りますってできないもんね。なるほどね。T シャツじゃ試着は難しいもんね。大丈夫だよ、きっとすぐに着る機会が来るから。カレン、待ち遠しいな。お兄ちゃんとお揃いの T シャツ。お兄ちゃんも T シャツ着たいわ、もう。ていうかね、作り直したいんですよ、この。あれの話をしてしまうとね、これ、僕の体と服ね、一体化しちゃってるんでね。簡単に着せ替えができねえ。一回ちょっとね、もうそこら辺配慮したんで、この体をね、作り直したい。簡単にお着替えできるやつを。また一つ、カレンにとって初めての夏の素敵な思い出が増えちゃった。ああ、そうか、よかった。ああ、やばい。鼻が出る。ちょっと鼻かんでいい？あれマイク入ってたこれ。マイク入ってたこれ。あれ大丈夫だった？お兄ちゃん、ありがとう。カレン、この T シャツ、これからずっと大切にしますね。はい。はい、僕も何？お兄ちゃん、大好き。今日何回目だ大好き？今日大好き多いな。なんか、なんだろう、彼の中の好き度が高まってんでしょうね、もう。じゃあそろそろ昼だし、今日はこれで帰ろう。はい、お兄ちゃん。もう花火やらプールやらで好感度がもう天元突破してんでしょうね。あ、じゃあカホでも、カホはね、多分またそのうち近々カホルートやることになると思うんで、リンリン行きましょうか。夏だから当たり前だ。暑いな、それ。何バリバリ打っといたよ。エアコンの方から違うみたいだ。は蛍光灯が切れた音じゃないぞ、今のは。絶対違うよ。バリバリバリって言ってましたよ。暗くなる前にショッピングモールに行って買ってこよう。はい、蛍光灯も買ったし、あと家に帰るだけだ。そういえば、お釣りと一緒に何かもらったな。もう。いや、サマージャンボ宝くじだ。でもこれ、補助券だから5枚集めないといけない。はあ。あ、また、あれじゃん。エーゲ海のやつじゃない。エーゲ海今度こそ当てたいね。やっぱり兄貴だ。あ、リンリン。やっほー、兄貴。あれだよ。補助券持ってない、補助券。いや、リンリンこんなとこで会うなんて奇遇だね。もしかしてパスでも買いに来たのかい？本当はそうしたいんだけど、今日はパス。実はこれが目的なの。はい。福引券。僕も持ってるそれ。補助券があと1枚ゲットできればね、10回も福引きできるようになるのよね。なんてちょうどいいところに。よし、じゃあこの補助券1枚やるから、だからエーゲ海山分けだ。2人で行こう。思ってるんだ。そうか、リリン補助券が欲しいんだね。君が求めるのはこれかな？補助券。おう。ち
そうだ、もらったとこなんだ。リンリンにあげるよ。大丈夫、お札じゃなくて大丈夫。これ、リンリンには。リンリン、補助金よりお札の方が喜ぶんじゃない？ゆきちさんの方がいいって言うんじゃない？ありがとう、兄貴。これから吹き引きしに行くんだよね。そうだよ。よし、お兄ちゃんも行く。お兄ちゃんも行こ兄貴も一緒に来てくれるの？もちろん大歓迎に決まってるじゃない。う。やったー。なんか、また補助金だけ持ってとっとと消えられたらちょっと悲しかった。一緒に行きましょう。ほら、あそこの人だかりが会場だよ。早く行こう、兄貴。もしかしてあの停電リンリンの仕業でさ、待ち構えてたってことない？大丈夫？補助金1枚もらって、あと1枚だし、つって。さすがにないから。人がすごい集まってるね。やっぱりみんな狙ってるのかな？エーゲ海？今回のサマージャンボ福引き、景品が豪華なのよね。ほう。どれどれ？なるほどね。私が引くまで残ってるかな？いや、だから何なんだ？パソコン？前から私の欲しいって言ったよね。兄貴、私が欲しい景品勘違いしてるでしょ。何すかじゃあ。当初のパソコンじゃないのか？ゲーミング PC じゃないんですか？スペックも高いみたいだし、それもいいなって思ってたんだけどね。ほう。でも私が狙ってるのはそうじゃないのよ。やっぱエーゲ海？他にリンリンが必要なものといえばパソコンの上だよ。一等賞じゃねえか。ペアで行く海外リゾートの招待券がやっぱりまたエーゲ海だ。この頂点がエーゲ海好きだね。ピンポーン、大正解。クレタ島とか行きたいね。でも今やばい。今ギリシャも結構コロナやばいでやめた方がいい。やめとこう。やめとこう。あのね、一等賞を当てて兄貴と一緒に行きたいななんて。そんな顔で言われちゃもう行くしかねえよ。待てよ。よし。ねえ兄貴、一緒に映画行こ私が当てたら一緒に行ってくれる？う。もちろんですよ。行ってみたいね。疲れてきちゃった。もちろんリンリンと行く旅行なんて楽しそうじゃないか。それじゃあ私頑張っちゃう。ほんと任せて兄貴。必ずゲットしちゃうからね。ほんとか？任したぞ。それじゃあ行くよどう？リンリンの服なんか若干ガチャピンみたいなカラーリングしてて、なんかルックとガチャピンだよ。どうぞ。ポケットティッシュだって。助かる。今花粉症つらいんですよ、僕。ポケットティッシュお兄ちゃんもらってくわ。俺がちょうど欲しいと思ってたところなんだもん。いや、むしろお兄ちゃんが欲しいんだけど、まさに。ちょっと。そんなところで急にどうしたお前。さっきリゾートが欲しいって言ってたじゃねえか。次は当てるんだから。頑張れ。それ当たんねえな。これ当たんねえ気がしてきたな。また外れ。PC ぐらい当たってくれるといいね。ポケットティッシュ9個か。旅行が当たらないよ。じゃあ最後1回お兄ちゃんに引いてあげようよ。こんなことならすっごい確率で景品を当てる福引きロボでも作っておけばよかった。すげえぞそれすげえぞ。お前まずそういうさ、なんかそれで宝くじ当てまくればさ、お兄ちゃんの援助いらないぜ。リンリンまずそれ作ろう。金になるもんまず作ってこうぜ。お兄ちゃんの小遣いがもう限界だから。ねえリンリン、最後の1回は思い切って2人で回してみない？もうなんか2人のラブラブパワーで引いておりますか。
人で？いやー大丈夫だよ。今回そんなにリンリンの好感度上がってないんじゃないかな。大丈夫かな。いけるかな。それで行く。兄貴と一緒にやる。よし、じゃあやってまいりましょう。それじゃせーので回そうぜ。せーの。これってお、なんだ？外れ玉じゃない。もしかしてお、当たってるよ兄貴。おお。あ、これ多分リゾートじゃねえな。本当だ、3等の遊園地プール券じゃないか。なるほど。あ、これで遊園地プールデートフラグみたいなことか。なるほどね。カレントも行きましたね。遊園地プール。すごい。なるほど、みんななんか海とは別で2人で行く水着イベントっていうのもあるんですかね。すごい。これってやっぱりよし。兄貴と一緒にやったからだよね。もうお兄ちゃんのおかげだ。エイリンと一緒に当てたいって強く思ってたからもね。いや、目当てのも当たってないけど、まあいいでしょう。2人の気持ちが重なったんです。私と兄貴の気持ちが。うん。そっか。ポロンってしちゃってる。当たったのリゾートじゃないけど、こっちの方が嬉しいな。あ、そうか。だって兄貴と一緒に当てたんだもん。おう、どうせならリゾートの方が良かったんじゃないか。おい、いつになったら絵描いけるんだろうな。ありがとね兄貴。遊園地絶対一緒に行こうね。はーい。なんかシスプリ3とか出たら海外とか行けないかな。なんか、ほら、お父ちゃんとか海外飛び回ってんでしょ、お兄ちゃんの。いや、海外編やりてえな。はい、今日もいろいろあったけど充実してたね。よーし、じゃあ、郵便受けに何か入ってるな。ひなこどうしたひなこ初中見ないつい昨日会ったばかりなのにな。だけどせっかくだしね、部屋でゆっくり読ませてもらおう。ひなこ何も書いてってくれたのかな。大好きのお兄たまへ。毎日暑くて困ってますか？いや、困っちゃうだろ。ひなは暑いのは大変だけど、夏休みはいっぱいお兄たまと会えるので、とても嬉しいです。脳が溶ける。お兄たまがいてくれるから、ひなずーっと夏休みがいいな。お兄ちゃんもずっと夏休みしてえな。だってお兄たまがいればひな全然寂しくないんだもん。だから夏休みもっとひなと遊ぼうね。カレンとばっか遊んでる気がするんだ。ごめんな、ひな。次はな、ひなことな。またひなこが VTuber になったらひなお兄たまとプールに行きたいでしょ。それにお散歩も毎日したいし、ご本も読んでほしいな。ひなこ宿題は？ひなこ、夏休みの読書感想文どうした？あとね、ココちゃんもお兄たまと遊びたいって。ココちゃんって誰でしたっけ？ココちゃん。ひな、お兄たまとしたいことまだまだいっぱいあるよ。けどね、ひな、本当はね、お兄たまと一緒ならそれだけでとっても楽しいし、いっぱい元気になっちゃうよ。お兄ちゃんも元気になっちゃうよ。いつもありがとう。ひなより。
いやー、なにこれ、嬉しいね。こんなの、ひなこが送ってきてくれるもんなんすね。きったね字で書いてあるんだろうな。かわいいな。お兄ちゃまと一緒ならか。なんだ、嬉しくなっちゃうね。でもひなこメールじゃなくてわざわざハガキ送ってくれたんだな。面倒だったと思うよ。よっぽどこに読んでほしかったもん。あー、そっか。いっつもメール無視してっからな。そういや。いっつもメール読んでねえもん。そりゃ読んでほしくてなんかメールじゃダメかっつってね。手書きで来たんですかね。お兄ちゃんはパソコンの使い方死んでえなやつバカだからっつって、手書きでよこしてくれたんでしょ。いや、なんか申し訳なくなっちゃうね。じゃあメールチェック。あ、カレンから来てない。じゃあひなこはちょっと、そんな、ごめんね、いつもメールチェックしなくて。お知らせだって、なんかイベント始まっちゃいそうだからやめとこ。やめとこ。ひなこルート行っちゃうからダメです。今日はもう就寝です。はい、8月10日。花粉が辛いよ。花粉が辛いよ。汗びっしょりだ。気持ち悪い。クーラーをかけて寝たいところだけど、それだと風邪をひいちゃうしな。とりあえずシャワーでも浴びて、眠気と汗を洗い流すとするか。はい。午前中は、なんかこの後やる予定の2人がいるね。じゃあ、カホ行っちゃいましょうか。カホ VTuber デビュー決定おめでとう。なんでみんな河原に行きたいのか知らんけどよ。久しぶりに石でも投げてみようかな。なんでみんな河原来て石投げ落とすの？ひなこもやってたけどさ。なんかそういう感じの河原じゃないじゃん、ここ。石どこに転がってんだよって感じじゃん。最高記録は確か5回だったから6回に挑戦してみるか。暇すぎね、お兄ちゃん。すげえ暇持て余してんな。それじゃあ、5回だ。大したもんだよ。この声はカホ。いつからそこにいたの？お兄ちゃまが石を投げる前からずっとだよ。いや、声かけ。お兄ちゃま、なんだかとっても真剣だったから、カホじっと見つめちゃってたの。いや、でもカホの VTuber デビューもどんな感じになるんですかね。あれだよね。昨夜みたいに、スケジュール取るの難しくて全然出てこれないみたいな、ああいうのじゃなくてさ、結構もう普通に、彼と一緒にね、並んで出てこれるんじゃないかなってちょっと期待はしてるんですよ。カホはね、字が保ってなくても結局、カホっぽくなるからね。まあ、大丈夫でしょう。よっぽど下手なこと言い出すけどね。望月一切も。まあ楽しみにしてましょう。そういえばこんな朝からどうしたんだい？今日はチア部のミーティングがあるの。それでね、カホ早起きしたんだけど、ちょっと早起きしすぎちゃったんだ。だからね、少し遠回りだけど河原を散歩しようかなって。みんな朝起きるとさ、二度寝しよっかじゃなくて外出てきちゃうのすげえな。褒められちゃった。でもお兄ちゃまの方がもっとすごいよ。石をあんな風に投げれるし、海水浴でもすっごく遠くまで泳いでたし、ほんと何でもできちゃうんだね。それ何でもできるに入らねえと。いや、それほどでもないよ。カホの前がうまくいってるだけさ。お兄ちゃま、カホはね、そっか。海水浴できなくって寂しかったんだ。じゃあ泳げなかったんすね。てか泳げなかったの知りませんでしたよ。もう先行ってるよ。白雪だけじゃなかったのかよ。
心残りがあったのかい？カホ、泳げるって思ってたのに。泳げるって思ってたの？そうじゃなくって。この年まで自分が泳げないのを知らずに行ってきてたの？どういうこと？ははは。ちょっと待って、よくわかんねえ。ちょっと理解が追いつかねえな。なんだこの子、どうした？どういうことだ？プールに入った時に泳げないことに気づいた？そうなんだ。カホもみんなみたいにお兄ちゃまと海で遊びたかったな。泳げないこと忘れてた的なことかな？そのためにもカホも泳げるようにならないとね。でもどうすれば泳ぎを覚えられるんだろう。あ、守るにスイミングクラブに行けば？ひでえな、それ。なんか、スイミングクラブに行けばちょっと、いやもう顔ミットじゃないんでこれ選んでいいですか？スイミングクラブ行けや。スイミングクラブか。カホ、チアの練習もあるし、通うのってちょっと無理かも。そうだったね、カフにはチアだった。どうやチアのミーティング何時からでも遅刻じゃねえか。もうまた忘れてるよ。3歩歩くと忘れるタイプだよ、僕と同じだ。はい、お兄ちゃまとお話しするのに夢中になっちゃって、すっかり忘れてたよ。そっか。お兄ちゃま、ごめんね。カホ、急がないと。おう、早く行け。いやー、遅刻ばっかしてんのも兄弟ですわ。あまり当てちゃダメだよ、こけるから。それじゃあ、お兄ちゃま、またね。はい、バイバイ。あ、珍しい。午後アリアがいるよ。てか、アリアしかいないよ。なんかほんと、アリアがね、自歩くってのもね、最初の1の方じゃ全然なかったんですけど。2はね、てかまた河原かよ。なんだこの河原大盛況は。あれ、アリアの声がしたよな。ニーヤ？はい、ニーヤだよ。やっぱりアリアだったね。こんにちは。どうした？いきなり泣かれた。なんだか落ち込んでるみたいだけど。あ、これはニーヤ様、このような場所でお会いするとは。どうしたんですか、ジーヤさん。なんかアリア泣いてますよ。一体どうしたんだい？アリア、宿題が上手にできないの。だから、ジーヤと先生に怒られちゃうの。アリアもバカだったか。なるほどね。シェキとかヒナコと同じタイプなのね。もしかして夏休みの宿題のことかい？ええ、そうなのです。ずっと落ち込んでいらして、気分転換にとお散歩にお連れしたのですが。落ち込んじゃうんだ。宿題できなくて。なるほど。そこら辺なんかひなこや四つ葉だったらね、母わかんねえっつってね、キラキラしてそうですけど。なるほど。頭悪いけどちょっとナイーブですね。ありゃ、そんなに悩んじゃってるんですから、なんだか放っておけねえな。よし、僕は手伝ってやろう。ニーヤ、ほんと？アリアの宿題、手伝ってくれるの？さすがにね、アリアの宿題だったら多分お兄ちゃんわかると思います。できることなら何でも手伝うぞ。やっぱりニーヤはアリアの大好きなニーヤなの。おう、任せんしゃい。多分ね、さっきやっとかがね、宿題教えてって言われたらね、もう多分お兄ちゃんわかんねえと思う。お兄ちゃん、頭悪いからな。よろしいのですか？はいよ。街に彼いなかったんでいいっす。今日はもうアリアに付き合います。
アリアが悩んでるのをそのままにしておきませんから。それではあ、ジーヤさんの前にいい格好しようとしやがって、お前は。本当に。私にはどうにもできませんので。任せてください。ジーヤさんのために。宿題大変なの？ジーヤさんの言葉が気になるな。アリアの宿題そんなに大変なのかな？一体どんな宿題なんだろう。ニーヤ、アリア、ドキドキしてきたの。ちょっと恋のレッスンですかこれ。元気を出して頑張ればきっとできるよ。ニーヤ様、よろしくお願いします。アリア様の本来のお力があればそう難しくはないと思うのですが。本来の力って。秘めた力を持っているのかね。どうしたんだいこれは。何が起ころうとしているんだい。どんなんなんですか本当に。その内容を知りたい。アリアの宿題はおった得意分野じゃん。紅白出れるよ、あんたの声なら。あんたの歌声はもう紅白ですよ。なるほどね。もうそりゃ潜在能力を発揮すりゃ余裕ですわ。夏休みが終わったらお歌の発表会にお出になられるのですが、ただただクラスのみんなの前だとアリアぼーっとしちゃってお声が出なくなっちゃうの。緊張しちゃうのね。上がり症なのね。なんか頭悪いとか言っちゃってごめん。なんか勉強できないって言うからさ。普通に宿題できないのかと思っちゃった。そういうことか。泣かない。もしかして人前だと恥ずかしくなっちゃうってことかな。そうなのです。アリア様はお歌を歌うのはとてもお上手なのですが、人前では緊張して歌えないとお悩みなのです。でもあれだよね、ワンの時って歌うまいみたいな話出てきたっけ。なんかあれじゃない、ミスキなんかクソ歌うめえなっつって話にちょっとアリアの設定が加わったとかいう感じなのかな。量が多い宿題なら時間かければなんとかなるけど、これは厄介だね。私もどうしたものかさっぱり。ニーヤ様、よろしくお願いします。いや、どうしようもなくねえか、お兄ちゃんに。お兄ちゃんどうすんだろう。大好きなの。でもみんなの前だと嫌いになっちゃうの。アリアもね、なんかCD とかで聞くと、なんかアリアいつもと声違わないぐらいにね、すごい歌唱力発揮しますからね。あれがね、歌自体は上手いんで、みんなの前で緊張しなければいいってだけのことですからね。でもお兄ちゃんの前だと別に緊張しねえだろ。練習になるんだよ。アリア、ミーヤになら歌えるかもしれないの。頼めしに歌ってごらん。ランララララララオープニングだ。ララ2のオープニングだこれ。おい、とっても上手じゃないか、アリア。アリア？あれ？ダメか。やっぱり歌えないの。もっとこう、なんか、VTuber 彼みたいに、ね、OS の方のね、自我がちょっと漏れるような感じでいったらいいと思う。ちょっとナーナ様漏れてるよみたいな感じでいけないかな。ダメかな。はいはい。でもアリアはもともと綺麗な声をしてるし、歌だって上手なのよ。そうだ、アリア僕が手を握っててあげる。は？なんでなんかアリアのとこ来るとすぐさ、触ろうとするのお兄ちゃん。なんなの？ちょっとボディタッチ多いっすよ、お兄ちゃん。だからぼーっていそうになったら僕の手をギュッて握ってごらん。ミーヤ、アリアとお手手をつなぐの？なんかそうらしい。
バキュって。ミーヤの手あったかいの。アリアの手もあったかくなるの。アリアなんか体温低そうだもんな。アリア、頑張って歌ってみます。はい。じゃあどうぞ。ララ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 。お、いいぞ。うまいうまい。すごいじゃないか、歌えてるよ。てか、こんだけ高収納した声で歌えるのすごいよね。アリアの声なんてほぼ裏声じゃん。いや、裏声とか言っちゃいかんね。アリア、歌えるの。ミーヤに手を握ってもらっていると、アリア、すごくポカポカして歌えるの。でもセリフが長いと、あれだよね、アリア。時間かかり方がすごい。それなんか、そういえばそうだったねってなるわ。ララララララ乗ってきたラね。ラララララノリノリじゃん。いいじゃん、もう解決。よし、もう宿題これで完璧。お兄ちゃんも帰ろうぜ。ドキドキってするけど、ミーヤと手をつないでいると、アリア、ポカポカって歌える。ポカポカって歌えるってなんだろう。調子がよく寄ってきたようだ。アリア、今度は僕の手を離してみよう。きっとさっきと同じように歌うんだよ。アリア、歌えるかな。歌える歌える。やってみ紅白で歌えるやつがこんなとこで歌えないわけねえな。いけいけ。ララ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 。やっぱりダメなの。お兄ちゃんなんか愛の手とか入れてあげたりしない？お互いやってあげようか、みんなで。アリアの前で。ララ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 。はいはいよし、ちょっとだけ手を離すよ。ラララララこれ手ごめえな。永遠にこれが続くんじゃないかな、これもしかして。大丈夫だ？この作戦失敗だよ、お兄ちゃん。ミーヤの手がないと。よし、もうお兄ちゃん手切り落とそう。アリアにあげよう。ずっと持ってていいよ。この手持ってきなって。じゃあもう一回手を握るよ。だんだん良くなってきてみたいだ。頑張ろう。ララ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 。手を離すよ。ララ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 お、いけたんじゃね？いや、その感じだ。うまくいきそうな気がする。ララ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 ラ。ララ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 。はい、歌えた。よし、やったぜ、アリア。とっても上手に歌えたじゃないか。よかった。よかった、歌えた。お兄ちゃんも手を切り離さなくて済むわ。ミーヤが手を握ってても離してても。ちゃんと歌えてよかったよ。これならみんなの前でもきっと大丈夫だね。はい。アリア抱きついちゃったわよ。そんなにギュッてされたら照れちゃうよ。ミーヤの手は魔法の手なの。アリアをとっても温かくしてくれます。まあね、お兄ちゃんすぐベタベタ触るからね。アイスの時もね。よし、今日も終わった。メールチェック、ほら。
最近お兄ちゃんがね、一日終わった後同じこと言ってることに気づいちゃったから、もう知らんす、あの人は。ほっておきましょう、お兄ちゃんの独り言は。お、カレンから来てますね。そろそろ、あ、美術館。ああ、いいね。お兄ちゃんへ。夏もだんだんと過ごしやすくなってきました。今日はどんな一日でしたか？カレンは今日はお家でピアノを弾きながらゆっくりとした一日を過ごしていました。お兄ちゃんのことを思いながら。お兄ちゃん他の妹とイチャイチャしてたけどな。カレンが一人でお兄ちゃんのことを思ってる間に。ねえお兄ちゃん、明日の午後お時間空いてますか？よかったら美術館に絵を見に行きませんか？カレン、急に静かな夏を感じたくなっちゃったんです。急にお兄な。ちゃんと一緒に。二人で静かなところに行きたいのね。はい、オッケーです。もちろん今日までの夏もとっても楽しくてとっても嬉しくて素敵な夏だったと思うの。だからたまにはそんな夏もいいかなって。もしできたらお兄ちゃんと一緒に美術館で素敵な夏を見つけられるといいな。素敵な夏を見つけれるといいなっていいですね。それではお兄ちゃん、お返事お待ちしています。お兄ちゃん、おやすみなさい。はい、おやすみ。あー、最後のね、締めがね、お兄ちゃん大好きじゃないとちょっと寂しくなっちゃうな、お兄ちゃん。さて、明日の美術館すごく楽しみだよ。いやー、美術館なんか可憐らしくていいっすね。T シャツよりもなんか、可憐らしいですよ。T シャツ着てくんから、T シャツで、ペアルックで美術館行くんかな。さて、寝ましょう、寝ましょう。8月11日、これ、8月30日とかまであるんですかね。まだまだ先長そうなんだよな。さあ、体がだるいぞ。そんなこと言ってる場合じゃねえ。今日は美術館だ。ほら。ほら、早く起きて。ああ、時間無駄にはできないぞ、ほら。あ、四つ葉しかいねえ。なんだろうね、なんか、一人だけポツンっての多いっすよね。ルート入ったり、あれか。メールチェックしてねえからだ、他の子を。なるほど。はい、じゃあ、やつば行きます。さあ、四つ葉はどこにいるかな。あれ、なんだろう、なんか今、変な感じがしたような。楽しい。木の緑が青として綺麗だな。なんか妙な感じがするぞ。これ尾行されてんな。チェキられてるわ、お兄ちゃん。どうしたどうしたどうした。チェキチェキどうしたびちょびちょになっちゃったよ、チェキ。かわいいな。かわいいな、チェキ。チェキ大丈夫か？兄ちゃま。あらら、びしょびしょの絵かよ。ほら、手貸してやるよ。ありがとうです、兄ちゃま。あ、ご機嫌いかがですか？兄ちゃまはお元気そうみたいね。もう、なんなんだこいつは。大丈夫か、お前。服も髪も毛もびしょびしょだよ。全然大丈夫なの。問題ありません。透けちゃうから、ほら。でも服がちょっぴり重いぐらいかな。この後ずぶ濡れで家帰らなきゃいけないんだよ、チェキさん。ほら、とにかくこのままで風邪ひいちゃうから早く着替えたんですごめね。んなさい、兄ちゃま。あら、ちょっとへこんじゃったよ。さっき本当に驚いたな。振り返ったら四つ葉が噴水に落ちてんだから。乙女ちゃんだな。
笑っちゃいけないけど、当ててる四つ葉って可愛かったかも。お待たせしました、兄ちゃま。四つ葉のお着替え、ちゃんと終わりました。お、いつもの服になってきましたね。もう大丈夫そうだね。ああ、どうした兄ちゃま。どうしたお前たまに元気ないな。どうしたやっぱり四つ葉、とっても悔しいです。噴水のボコってしてるとこにつま先が引っかからなかったら、おうのんびりした兄ちゃまをもっとチェキできたのに。いや、おい、今日のそこで四つ葉はでっからだぞ。途中まではとっても上手に尾行ができてたんです。いや、気配ビンビンに感じてたよ、お兄ちゃん。家の前から尾行してたんかい？そうですよ。兄ちゃまは全然気がつかなかったみたいだけど、四つ葉はずっと尾行してました。いやー、堂々としたストーカーだわ。はあ、兄ちゃまのお顔に見とれなかったら転ばなかったのに。そりゃすまんね。お兄ちゃんイケメンですまんわ。でも兄ちゃまのお顔に見とれないなんて四つ葉はできないもん。どうしたの？そうなのか。いやー、もう嬉しいこと言ってくれるね。これは仕方のないことなの。でも今度はもっとうまくチェキしちゃいます。まあ、頑張ってください。さっきはちょっと失敗しちゃったけど、次はきっともっとうまくできそうだよね。四つ葉もそう思います。やっぱり兄ちゃまは分かってる。だろう？さて、それじゃあ四つ葉も送り届けたし、僕は帰るわ。兄ちゃまもう帰っちゃうの？もうなんか、びしょ濡れ四つ葉を堪能したからな。それじゃあ、これでも付き合っても多分午後の美術館が潰れるってことは多分ないよね。ないよな。もうちょっと付き合ってあげますか。なんか、びしょ濡れ可愛かったんですね。もう一回ちょっと、水ぶっかけてやるか。それじゃあ少しだけゆっくりしていこうかな。兄ちゃまそうしてください。四つ葉もっと兄ちゃまと一緒にいたいんです。尾行は失敗しちゃったけど、兄ちゃまといっぱいお話ししたいな。それでは紅茶を入れてきますね。普段からさ、尾行じゃなくて一緒にお話とかにしようよ。尾行だとお話できねえからな。めげないしょげない泣いちゃダメ。やっぱよそらしいね。兄ちゃま紅茶を入れてきました。はいはい。いい香りだ、いただこう。へへ。ティータイムの時なら兄ちゃまのお顔に見とれていても大丈いや、そこちょっとイギリスっぽいな、こいつ。夫。四つ葉もうちょっと早く気がつくんでした。いや、やつだったら。この紅茶とっても甘い。兄ちゃまと一緒だからかな。甘い空間ですわ、本当に。今日もよそは元気いっぱいだったな。元気いっぱいだからたまにこういう失敗もしちゃうけど、そんなところもよそばらしいよね。さあ、午後の日差しもだんだんと緩やかになってきた。なんか素敵なこと。どうした？もうギラギラした強さがなくなったぜ。さあ、ちょっと、そうだね、折り返し地点。ようやく折り返し地点か。まだまだ長いってことですね。なるほど。そうか。そのためにも今日のカレンとのデートをいい思い出にしてあげないといけないな。なんだろう。カレンに対してはもう自分からデートって言うんだね。なんかさ、デートじゃねえよみたいな反応してたのって誰に相手だ？さくらとかさ、デートみたいなさ、言いませんでした、お兄ちゃん。お
兄ちゃん、あ、こんに T ちは。シャツじゃなかった。こんにちは。今日もいい天気だね。今日はちょっと風も涼しくてとっても過ごしやすい感じ。ここに来る途中もいつもよりセミさんの声が少なくなってたような気がするの。もうセミ死に始めてんじゃない？大丈夫？セミ爆弾。いつもより静かな夏の日か。美術館に行くにはお似合いの日だね。お天気もカレンたちの予定に合わせてくれたのかな。何を言っとんだ。じゃあそろそろ出かけようお兄ちゃん、カレンすごく楽しみ。早く行こう。か。はーい。素敵な美術館。何展とかやってねえとなかなか行かないっすよね。うちにもオブジェが置かれていてギャラリーの一部になってんだね。それに緑の芝生に落ちてる木漏れ日が模様みたいになっていてすごく綺麗。なるほど。なんかそれもちょっとね、計算されて作られてるかもしれませんよ。美術館ってのは。まるでそれ自体が一枚の絵みたいだね。カレン、こういう雰囲気大好きなの。やっぱり来てよかった。そうだね。たまに美術館に行くのもいいもんだね。お兄ちゃんはあんまり美術館に来ないの？絵とか嫌いでしたっけ？いや、絵はもう好きだし、でもね、美術館とかより博物館とかの方が好きだな。結構、行きますよ。絵を見るのは嫌いじゃないけど、一人で見に来るのはなかなかきっかけがなくてね、そういう時はカレンを誘ってくれればいつでも一緒に来ちゃうのに。なんかこれ行きたいとかって意外っていないっていう時、妹と一緒に行ったりしますよね。そういうのあります。今度美術館に行きたい時は彼の誘いようにするよ。きっとよ、お兄ちゃん。オッケー。まあ、もう今日来たら当分美術館そんな頻繁に行かないと思いますよ。ところで今日はどんな展示をやってるんだ？パンフレットをもらいました。西洋絵画夏のある風景だって。夏ある風景か。なかなかいい雰囲気のテーマ。それにここ庭園美術館になってて狭い展示室じゃなくても絵が見れるんだって。庭園美術館ってなんだ？なんだ？それってすごくいいよね。絵って日差しや湿気で傷みやすいからきっと目に見えない工夫をしてんだろう。外で見えるってこと？ねえねえお兄ちゃん、早く絵を見に行こうよ。はい。じゃあ順々に回っていこうか。素敵なお花の絵。水流。モネ？お兄ちゃんさ、彼ばっか見ないで絵の方を見てくれると。ねえねえお兄ちゃん、この絵お池の水面に映った花までちゃんと描いてあるみたい。まあね、すごく丁寧に描くんだったね。なんか水のお花畑みたいでとってもロマンチック。夏の花ってひまわりとかを想像しちゃうけど、こういう花もいい雰囲気だよね。ひまわりの絵もありますよ。ほら、こっちに一面のひまわり畑の絵。まさに黄色一色、インパクトあるな。外国に行くとこんなひまわり畑が本当にあるのかな。いや、日本でもあるだろう。こうやって絵に描いてあるんだし、きっと描いた人の国にもいろんな景色が広がってんだろうね。ゴッホか？耳切り落とすやつか。カレン、一度でいいからこういう場所に行ってみたいな。フランス行く？いや、エーゲ海にしようぜ。エーゲ海が諦めきれないんだ。まだまだこれからいくらでも行けると思うよ。だったらいいな。もし行けたらカレンも絵を描くの。はい、そうなんすか。彼絵描くの？会えたらぜひ僕にも見せてね。カレンが行くときはお兄ちゃんも一緒ですよ。なんで決まってんだ？僕もかい？このひまわりの絵は
お花畑だけど、カレンが描く絵はちょっと違うの。はい。お兄ちゃんとカレンが2人で手をつないでお花畑の中を歩いてくるところを描くんだから。なんかもう決まってんだね、構図が。一面の黄色い絨毯みたいなおいつも花畑、の妄想モードです。妄想モード眩しい入ります。くらいの黄色の中をカレンとお兄ちゃんが歩いてくるの。はい。カレンは素敵なワンピースと可愛い麦わら帽子をかぶっているの。それでお兄ちゃんは夏らしく T シャツとジーンズ姿で、ほうほうほう。こないなかった T シャツな。二人仲良く手をつないで笑ってお話を交わしながら歩いてくるの。夏の日差しを浴びながらカレン、とっても幸せ。いや、いつもながらね、妄想力が豊かですわ。はい、素敵な風景だね。僕もそこに行きたくなっちゃったよ。いつかきっと行きましょうね。いいっす。いいっすかね。そういえばお兄ちゃんは絵とか描かないの？あ、お兄ちゃん絵描くよ。この間ね、マリエの絵描いたよ、マリエの誕生日。VTuber 彼にね、紹介されましたから。VTuber 彼にね、お兄ちゃんちょっと胸盛りすぎって言われちゃいます。こんなんでしたっけとかって言われましたよ。ちょっと反省してます。乳袋はいかんかったなって。あんまり、妹描くときはあんまり胸盛らないように気をつけますんで。お兄ちゃん、カレンが小さい頃に描いた絵のこと覚えてる？はあ、覚えてる。僕を描いたお兄ちゃんの絵のこと？馬だか人だかわからない絵のことごめんね、よく覚えてないよ。お兄ちゃん描いたら馬だか人だかわかんないやつになっちまったってことかな。いや、お兄ちゃんの絵でしょう、多分。僕を描いたお兄ちゃんの絵のこと？わあ、覚えていてくれたの？嬉しくなっちゃった。いやー、それはね、やっぱファンアートってのは嬉しいですからね。描いてもらえると覚えてますよ。あの絵を描いた頃のカレンはまだ絵とか全然下手ですごく恥ずかしかったの。お兄ちゃんの絵を描いたのに目は離れちゃうし鼻は曲がっちゃうしまるで福笑いみたいで少しも似てないの。それなかなかサンだな。でもカレンの絵を素敵だって褒めてくれたの。カレン、その時に思ったの。もっともっと絵を練習して大好きなお兄ちゃんをもっと上手に描きたいって。もう一度お兄ちゃんに褒めてもらいたいって。いや、もう完全にファンアート描く人の精神。カレンが絵を好きになったのはあの日からなの。お兄ちゃん、またいつかお兄ちゃんのことをカレンに描かせてくださいね。もちろんですよ。書くときは文旦アートってタグがあるんで、ぜひタグつけてお願いします。いつでもカレンのモデルにやってあげるよ。ありがとう、お兄ちゃん。お兄ちゃん、大好き。ありがとうございます。僕も大好きだよ。さあ、だいたい展示も見たし、ちょっと休憩しないかい？そうですね。どっかでお茶でねえお兄ちゃん、はい。ここの美術館は内庭に面したティーラウンジがあるみたいですよ。あら。いや、そこで一服しますか。カレンが好きだと言った木漏れ日の庭に面したあたりだね。あのお庭を見ながらカレン、お兄ちゃんとお茶したい。ああ、なるほど。そりゃいいっすね。よし、はい、お兄ちゃん。ゴーゴーゴー。お兄ちゃん、もうすごく素敵なところですね。ここすごい自然に腕組んでくるね。もうさも当然かのように腕組んできましたね。そうだね、このレビーの中で
お茶をするってのもいいもんですよ。いやー、かわいいな。なんか腕組む手がもうがっしりきてるからね。しがみついてるよ。お日様の光ってこんなに優しかったのね。いやー、なんか美術館とか博物館ってさ、もうベッタベタしてるカップルっていますよね。なんか、お前何しに来たんじゃいっていう。夏の強い日差しばかりを見てたからついつい忘れちゃってた。今年の夏は結構暑かったからね。木漏れ日に包まれて美味しい紅茶を飲むのってすごい贅沢してる気分。彼、木漏れ日って単語気に入ってんだ、さては。それに目の前にお兄ちゃんがいるからこれはもう最高の気分なの。そりゃ何よりですわ。僕もだよ、カレン。こんな素敵なところで一緒にお茶できるなんて嬉しいよ。ねえお兄ちゃん。はい。こんな風にお兄ちゃんとお茶を飲んでいるとカレンなんだかとっても安心しちゃう。そう言ってもらえると僕も心が休まるよ。ねえお兄ちゃん。カレンはいつもお兄ちゃんといるととっても嬉しくてとっても楽しくて胸がドキドキしたりキュンってなっちゃったりするんだけどなんだか今日はとっても幸せな気分。いや、完全に恋する乙女ですね。なんか、あれですわ。オキシトシンダラッダラっすね。胸のずーっと奥の方がなんだかあったかくてほっとした気分になるの。お兄ちゃんとこのままずっと一緒にいられるようなそんな気がするの。時間が止まっちゃったみたいなこの場所でずーっとお兄ちゃんといたいな。いいっすね。大好きなお兄ちゃんと。時間止まる系のやつ好きですね。大好きなお兄ちゃんと木漏れ日が消えるまでもう木漏れ日好きだなお前ら。一緒にここにいようね。お兄ちゃん。夏は日が長いからまだまだ時間はあると思うよ。ありがとうお兄ちゃん。木漏れ日が消えるその時までカレンとずっと一緒にいてね。お兄ちゃん木漏れ日大好きだな。大好き。もう大好きです。いやー、このラブラブ空間何なんだ。いやー、楽しい美術館でしたねっていうか、なんかあれ他の客からどう思われるんだろうな。いやー、毎日が日曜日って感じで、これいつものやつですね。じゃあこんぐらいでメールチェックして寝ますか。メールが来たな。じゃあ今日はこんぐらいで。CG もね、1個回収できたんで、ちょうどいいでしょう。はい、というわけでね、今日も来てくれてありがとうございました。また次回そのうちやるんで見に来てね。はい、じゃあお疲れたーん。バイバーイ。